高梁市で開かれている現代アートの展覧会にアメリカ人アーティストによる新たな作品がお目見えしました。著名なアーティストの作品が並ぶ世界の道しるべやばい現代美術田口アートコレクション展の会場で新たな作品の展示が始まりました。アメリカ人アーティストウェイド・ガイトンの作品です。大型プリンターで画像を印刷したもので、デジタル技術を活用し新たな芸術表現ができることを示しています。折り目とかその時についたインクのよれとかも確認していただけるので、そのあたりに気をつけて見ていただけたらより作品を楽しんでもらえるかなと思います。この展覧会は来年1月14日まで開かれています。